はい、どうも、シャチクです。本日も島訪問やっていきましょう。で、本日はですね、平山島に来ております。聞き覚えある方、いらっしゃるんじゃないでしょうか。そうなんですよ。実は、以前に一度行ったことあるんですよね。結構前じゃないかな。多分4月の1週目とか、確かね、それぐらいだったと思います。よーし、ということで、ニュー平山島にやってきたぜ。で、どうやらプレゼントをくれるみたいなので、ちょっとこれをね、開封していきたいと思います。うわ、アイテムな、やべえな。なんでこんなあるんだ。ダイナーなソファー、ありがとう。ちょっと後で DM でお礼言っとくわ。ありがとうね。では、後ろついていきましょうか。どうやらね、先導してくれると言っていたので、後ろついていきたいと思います。いやー、それにしてもめちゃくちゃ変わったな。うん。どれぐらい変わったか気になる方は、以前の動画をね、見ていただければと思います。で、印象に残ってるのが、自作で平山を作ってたんですよ。そう、花で平山を作っていて、それがね、めっちゃ覚えてるわ、まだ。インパクトありすぎて。で、まずは住宅街から見ていくみたいです。すごいね、住宅街。完成度が高いな。本当に変わったね。そして、住民ごとに庭の作りを変えてるみたいですね。いいね。で、ところどころに低木、そして生け垣が活用されてます。で、下の方はどうやら公園かな？いいね。生け垣と低木の使い方が非常にうまい。さあ、展望台行こうぜ。着きましたね。相変わらず眺めいいな。こういうところ、島に一つ欲しくなりますよね。さあ、降りていきましょうか。で、今度は、どこに行くのかな。なんかさ、島が変わりすぎて全然わかんねえな。一応ね、過去動画見てきて、まあ、予習してきたんですよ。ただマジで全然違うわ。で、ここら辺もどうやら住宅街になってるみたいですね。めちゃくちゃでかいな。で、ここは休憩スペースかな。よーし、ってことで下歩いていきましょうか。で、ここは何だろう。お、めっちゃおしゃれなスペースにやってきましたね。すごいな。家具の配置がうますぎないか。ね、かなり絶妙ですよね。家具の数が多いんだけど、まとまりがあるみたいな。そして、たぬき商店も住宅街に含まれてるみたいです。で、またまた砂浜にやってきたわけですが、白すぎてさ、一瞬砂浜かわからなかったんだけど。砂浜に、生け垣置いてるんだ。さあ、上の方に戻っていきましょうか。ここはどうやら大規模なレストランになってるみたいです。めっちゃ街って感じがするな。うん、なんだろう、この街感は。動物の街じゃない、動物の森じゃないよね。動物の街です、このゲームは。特にこの道路、マイデザインなんですが、やっぱりマイデザインって個性出るからいいよね。で、上の方に行きましょうか。で、こちらなんですが、噴水広場が広がっております。めちゃくちゃ作るのうまくね、ここ。柵の使い方といい、まあ橋の位置といいね、めちゃくちゃ合ってるよね。マジで街じゃない、森じゃねえわ。で、奥の方にもまたまた噴水広場があるみたいで、複数作ってるんだ。では右の方に行きましょうか。お、またまたマイデザインの道が続いています。で、上の方にはキャンプ場が見えてきましたね。で、今度は上の方に行くみたいです。ここには露天風呂がありますね。いやー、水がめっちゃ綺麗だよね、今作。加工作と全然違うわ。うん、改めて思いましたね。で、今度は花畑が左右にある道をどんどん進んでいくみたいです。で、ここを確かね、進んでいくと平山があるんですよ。そう、花で平山を作るということで、これさ、前訪問した時なかなか衝撃的でさ、今でも覚えてんだけど。で、ここは和風エリアになってるんですが、ここはね、前とは特に変わってないみたいですね。さあ、海岸沿いを歩いていきましょう。お、
砂浜にもマイデザインがしっかりと活用されてるみたいですね。でなんだ、上の方にめちゃくちゃテントがあるぞ。まあサブキャラだと思うんですが、今マップを確認したところどうやら6つテントがあるみたいです。やばくない？6つってことはさ、6人サブキャラ作ってるってことでしょ。めっちゃ大変そう。借金の返済が大変だよね。まあ家作りも大変なんだけど、あ、今そういったね話はさておき、島をねぐるりと見ていきましょうか。でここもどうやら噴水広場になってるみたいですね。でここが家か。さあ家の中は前と変わっているのかどうか非常に楽しみなところですね。さあ家の中に入っていきましょうか。家の中にやってきました。さあこの部屋の全体像はこんな感じになっております。お？なんか右の壁に魚卓が飾られてるな。奥の部屋にやってきました。お？ここはどうやらキッチンになってるみたいです。パンもご飯も食べられるぞ。パン食べたいな。今めっちゃお腹空いてんだよね。で食器が金色だ。右の部屋にやってきました。こちらの部屋なんですがバスルームになっております。で右の方にはトイレがありますね。トイレの色がピンクか。めっちゃ可愛いじゃん。左の部屋にやってきました。ここなんですがおそらくプライベートの部屋かなと思います。待って待って、パソコンよく見たらヒラって書いてある。可愛いね。さあ部屋全体はこんな感じになっていますね。2階にやってきました。めちゃくちゃ綺麗な部屋だぞここ。見て見て、まさに星空ですね。はい、ってことで家を一通り見終わりました。でお次はどこに行くのか。いやそれにしても本当に発展してるなこの島。少なくとも島じゃないよねっていう、まあそんなクオリティです。お、レックス久しぶりだな。でもしかするとこれで終わりか。どうなんだろう、ちょっと待機しましょうか。これはまさかもらっていいやつか。やったー、またプレゼントもらった。中身なんだろう。クイーンの冠だと。これって今作どれぐらいするんでしたっけ。前作は80万ベルぐらいだっけ。ちょっとね曖昧で覚えてないんですが、まさかいただけると思ってませんでした。ありがとうございます、クイーンの冠。まあ、せっかくねいただいたということで、しばらくこれをつけて島訪問であったりとか動画をね撮っていきたいと思います。ただホットドッグの服とはクイーンの冠全然合わないよね。どうしよう、ホットドッグの服、さすがにちょっとホットドッグの服をリストラするのは厳しいので、しばらくこれでいこうと思うんですが、クイーンの冠に似合う服装で、まあ、島訪問とかしてみてもいいかな。だけどクイーンの冠に似合う服装だとちょっと可愛くなりすぎか。まあ、別にそこに関してはいいんですが、でせっかくなんでちょっとねこの平山島ぐるっともう一周したいと思います。そしてテントエリアにやってきました。6つってすごいよね。これから大変だよ。島作りも大変なんですが、家の中の部屋作りもなかなか大変ですからね。でここがさっき言っていた平山の花畑ですね。すごいなこれ。どうせなんでこの平山の花畑サムネにしようかな。まだ分かりませんが、さあ上の方に行きましょうか。でここを一周ぐるりと回ったら動画終わろうかな。いやーそれにしても本当にすごい島だなここ。ハイクオリティすぎないか。さあどんどん道なりに進んでいきましょう。でテントのところまで戻ってきました。まあテントのところまで戻ってきたので本日の動画この辺りで終わっていきたいと思います。まだチャンネル登録お済みでない方がおられましたら、ぜひこの機会にチャンネル登録をしてこれからも来ていただければ幸いです。あとはですね、島訪問専用の再生リストも作っておりますので、もしよろしければそちらの方を見ていただければ幸いです。ではまた次回の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。